だとかって話を聞いてあげて、それでお客さん来て商売になるじゃん。ああ、そうですね。それまだ、それ最近あったんですね。最近あったんです。やっぱもう次は行くのやだなとか思ったりして。でも行かなきゃダメなんでしょ。それも仕事でしょ。だから要は、うん、でも回数は減らせるじゃないですか。減らせる、それ悩ましいよね。そうなんですよ、そうなんですよ。それでよくでもすごく演じられますね。え、博士はどうですか。それってなんとなく演じませんか。じゃなかったら露骨に出ちゃうから。演じるからな、やっぱり。なんか身内の方が私は露骨にしちゃう。僕は ありがたいことに先生という立場になってるので、はい、ほとんどそういう飲み会に呼ばれないんですよ。あ、僕がを楽しませる会がほとんどなのか、僕がなんか相談乗るとか、うん、退屈な人間の話を聞くっていうのがあんまりない。うん、ありがたいことに。でもさっき博士の言ってたなんか修行と思ってね、その時も。そうだね。そう。そうで、なんか絵の話があるんじゃないか。で、すっごいお金持ちなんですよ。ああ、いいじゃん。お金持ちなんですけど。それだけですごい真剣に聞くのは。え？お金持ちだけですごい話を真剣に聞くの。で、私お腹いっぱいで行って、もう30分しかないですみたいな感じで、結局1時間ぐらいいたんですけど、それで、もうお腹いっぱいなんでって言ったら、じゃあ飲み物だけでって言って、その人が私は何食べるって言って、2000円ぐらいのものを頼んだんですよ。うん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 。それで、うん、私お茶だけだから、うん、500円ぐらいなんですけど、はい、お金すごい持ってるんですよ。いっぱいいろんなお仕事してるから。はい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 、でもなんか、あ、1500円でいいわよとか言う。だから、え、私お茶しか飲んでないのになとか思うけど払う。そのお金持ちの人は、まあ、友達から割り勘になるってことか。でも相当年も上だし、普通は。でもだからお金貯まるんだなって思ったの。なるほどね。私ちょっとね、その相手の関係にもよるけど、なんかご馳走したりするじゃないですか。その人本当にメリットあるんですよ。後輩とかメリットあったことある？メリット、でもそのメリットが100万とかさ、数十万とか。あ、お金としてのメリットになったことはそんなにない。いや、その最終的にはお金につながるじゃん、仕事だったら。そうです ね。だけどなんかやっぱ自分も変わっていくじゃないですか、環境とかが、はいはい、住む場所だったりなんだり、仕事の、うん、そうすると忙しくなればなるほど、なんかそういう時間が無駄とか思って。それはあるね。そう、そうすると売れた人と冷たくなるみたいになるよね。そうなんですかね。だって売れると忙しくなるからさ、そうするとこれまで無駄な時間使えなくなって、うん、これまで友達だった人と距離を置くようになる。そして愛さんはなんか変わったわみたいな、うん、そう言われちゃいますもんね。そう、でもなんか、そうなんかで思い出したんです、うん、この間言ったかもしれないけど、友人が初めてデートしたら、うん、1万円ずつだったのに、あ、そのお会計見たら、はい、割り勘にしたら1万だと、1万円だったのに、あ、1万2000円でいいよって言われたっていう話もした。そう、それでもう一切付き合うのやめたんですって、はいはい、そのデートし始めだったのに、うん、この男は信用ならないと思う、はいはい、そのことを思い出した。たそう、なのに君は安く払ってんだよみたいな感じで言われたって。それ向こうもこれで終わりにしたいと思ったんじゃない？違うの、その後も連絡来て、でその会計してるとこたまたまトイレで通っちゃったらしいんですよ。それめったにないよ、その後相手がその割り勘どころか多めに取るってそうすごいよね。それでいいよみたいな感じで言われた。あれ、そんなこと言うんだろう。でも私はその女性のさっきの人、うんうんうん、女性なんですけど、ああ、そうなんだ。そう、お金持ちの経営。そうそう、びっくりしたんですよ。まあ、多めに取ってるからね。そう、でも割り勘なんと思って。割り勘っては割り勘なんでしょ。つまり全部で4000円かかったらそのうち2000円みたいな。でもそう、食べて何もしてないけどみたいな。そう、無頓着でもあるよね。でも2500円で500円とかだったら随分違うって。違うけど、普通お金持ちだったら気にしないかもね。私は普通おごっちゃうなと思って、私だったら。おごったら帰って、なんか、また次もおごることになっちゃうじゃん。だってそう。だってお酒飲むじゃないですか、私。友達と行っても一切飲まない人だったら、その分多く出しますよね、普通に考えて。それは貧乏人の発想じゃない。そう。お金持ちだったら。そう、相手がだって、きちっと割り、お酒の分引いてくださいとか言ってるの聞いたことあるから。まあ、でもまあ人柄だろうな、そうしたら。そう、そういうのを聞いて、あ、やっぱあれだなって。なるほどね。その人だから、普通に何も考えずに割り勘したのかね。
分かんない。5キロとか思ってないだろ。思ってないけど、でも分かった、その人を私時間無駄にしたらちょっと半分払ってちょうだいみたいな。嘘、付き合い料だって、またすぐその人だって愛さんの話なんとかあるの。分かんない、またすぐ呼びますもん。だから呼んであげてるんだよね。違う、授業料みたいな。違う、なんかもうこういうのやろこういうのやろみたいなね、いっぱい誘ってくるんですけど、チヤホヤ要員だ。ああ、かな、分かんないけど、なんかプラスがないって思っちゃったんですよ、私。はいはいはい、今までそこに気づかないようにしてたんですけど、その時にそのなんかあのこの私の無駄な時間を思い出してくれることがありがたい。そうそう、終わりにしますか。はい、メッセージを今回なかったんですけど、はい、最後にコーナーのおさらいとして、はい、質問コーナーと私のプチスピ体験と、はい、私の無駄な時間とあとメッセージをお待ちしていますと。はい、もうこれ多分今回2時間ぐらい、2時間超えに行っちゃいそうなんで。え、そうですか、はい、長かったですか。長かったです、ありがとうございます。いやいや、良かったです、はい、これみんなメッセージを書いてくださる人って、うん、なんか名前を、同じ名前を見ることが多いじゃないですか。はい、見てくれてる人は他にもいらっしゃるけど、書かない人も多いってことですか。でしょうね。うん、そうそう、そうなんです。ぜひ何か書いてほしいです。書いてほしいですね。でもいつも書いてくれる人もすごくありがたいね。本当ありがたいです。うん、ではまた、はい、赤いボタンを押してもらえますか。はい、あの、なんていう、ナレータープラス、あ、じゃあ、アシスタントプラス、あの、アシスタントっていう。はい、はい、いいですか。はい、さよなら。さよなら。